DSPM スターズの大崎るいです。こんばんは、 DSPM スターズの小泉洋です。ということで、うん、今日は12月24日クリスマスイブでーす。やったいやイブだね、るいちゃん、ね、イブだね、イブにね、うん、ふさわしい感じになりそうだね。そうだね、あと30分でクリスマスイブ終わるから、そうだね、まあ、あの実質クリスマス。なんかさ、うん、今年さ、いっぱいラジオやってきてさ、うん、なんか途中からさ、すごい大物の方がたくさん来てくれてさ、すごいずっと緊張してる回いっぱいあったじゃん、うん、今日一番やばいよね。一番やばい一番緊張だって、さっきから私、うん、むせたりこけたりすごいよね、二人ともね。そうだね、ヨちゃんもこけてみたりちょっとこんなにねドキドキしてますけど、はい、楽しみ、うん、頑張りましょう。ということで、はい、今夜のゲストはこちらの方々です。こんにちは、よろしくお願いします。すごいよねなんか急におじさんの声したからそうですね、初めてのおじさんが登場しました。ついに紹介しますね。はい、ヤステージからやってまいりました、プロデューサーのもふくちゃんです。よろしくお願いします。すごいおじさん。はい、おじさん、パーフェクトミュージックのちょっと緊張しちゃって、緊張ちゃんと言ったパーフェクトミュージックのなりまんじです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、なんと今日は我々のプロデューサーのお二人に来ていただきました。すごい、なんかラジオ始めた時にこんな豪華なゲストが、うん、豪華じゃないですね。豪華じゃないですか。なんかちょっと勘違いさせてる。大物、なんですかね。面談ですね、今日はね。やだやだよ今日のためにちゃんと早寝早起きした。えらい。そういう時間じゃない。緊張してないよね、本当に。ちょっと今日はじゃあ、もくちゃんと、なりまんじさんでいいんですか。はい。やばい。私もふくさんのこともふくちゃんって呼んだことないもふくさんとしか呼んだことない。もふくさんでいいよ。もふくさんでいいよ。でもさ、なりの声が超可愛くて、なんかさ、目つぶってさ、ずっと聞いてたらさ、なんか癒しのラジオだなって思って聞いてた。さっきキラキラして、優しい、なんか泣いちゃう。可愛くない？だってピエロ、なんかほんといつもなんかここでニジコンのラジオを聞いてるの、でニジコンガッみたいな感じだから、なんかすごい今日は癒され可愛いと思って嬉しい、アイドルのラジオだと思って感動しちゃった。いいよね、すごい可愛い。最後までいけるかな、喋るように頑張ろうね、最後まで頑張ります。はい、この番組では皆さんからのメールをお待ちしています。メールアドレスは dspm@fmfuji.jp dspm@fmfuji.jp です。緊張したハッシュタグはデプロックでつぶやいてくださいね。それでは一曲聴いてください。雨模様のソラリスでボヤージャー。DSPM スターズの DSPM ロックス、大崎るいと小泉洋と、そしてゲストもふくさんとなりまんじさんでお送りしてます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではメールがたくさんたくさん届いています。じゃあ早速読んでいきたいと思います、まずラジオネームブーンさん、洋ちゃん、るいちゃん、そしてもふくちゃん、なりまんじさん、こんばんは。こんばんは。単純な質問ですが、お二人の初めて買った CD とかって何ですか？うん、見えちゃいますね、世代がね。世代が見えちゃうな。初めての CD。まんじゅは何？まんじゅは、まんじゅ、あのもう時代出ちゃうんですけど、うん、スピードのホワイトラブですね。ちょっと待って、ちょっと待って、裏切りの行為なんだけど。初めての CD でしょ。ボディオなんだよ、私。ね、CM のね、あの曲だったんですけど、もうすごいいい曲だと思って、初めて CD 買ったのホワイトですよ。めっちゃ好きです、私も。スピード、本当にね、いい曲で。そうなんだ。もふちゃんは？もふさん、気になる。私ね、うん、そのシングルとかがね、あんまりよく、どれが最初だろうと覚えてないんだけどね、とね、なんだろうな、本当に小学生の頃とかに買ったのは、
あれから春よ来いとか。へぇー。松任谷さん。世代が。ちょっとごまかしてきましたね、世代そうね、そう。ちょっと世代ごまかしてきましたね。なんかでもちゃんと、あの時ってさ、あの細長 CD だったから、うん、シングルのね、短冊のやつだった。8センチ CD だったんですけど。うんうん、大きいやつとかはね、なんか普通に洋楽でしたよ、もう最初から。かっこいい、さすがだね。中学校、高校ぐらいの時かな。おしゃれですね。おしゃれな洋楽聞いてましたよ、最初から。だから逆に、J-POP の CD って買ったなって覚えてるのがなんかあんまりないかもしれない。なんかテレビで聴けるみたいな。まあまあまあ。テレビで聴いてた感じかな、私は。でも、あの、わかる、スピードとかは本当に、素敵でしたよね。あのアルバム買ったような思い出があるな、私は。みんなの世代だと。私結構面白いんですけど、マツケンサンバで。最高のファースト CD じゃん。それなんかそこ買うまで行ったんだね。最高面白い。なんかそうなんですよ、ね。私は結構これは忘れられない思い出で、なんかおばあちゃんに連れてってもらったんですよ。CD ショップ屋さんに。買ってみるみたいな。なんか車とかで弾けるんだよ、これ。CD 買ってみるって。買ってみるって言って、手に取ったのが、マツケンサンバ。マジそれまだあるんですよ、うちに。伝説の。いや、もう、本当に最高に行けば、ね、大崎類史上一番面白い話聞いたわ。やっと披露できてよかったです。今日のために撮っといたんで。最高のエピソードだと思う。撮っといたね、その話。やめてよ。隠し玉出てきたのに。めっちゃ悪いですよね。一番面白い。選ぶんだ、それ。最初のファースト CD で一応目立ってたんですね。聞いちゃったもん。なんかこれ本当にルイルイとマツケンサンバって流れてる、これっつって。これ買うの、これ買うのっつって。それずっと聞いてて、もうなんかめっちゃ聞きすぎて歌えた。早くライブで楽しむ。でも世代だよね、マツケンサンバで。世代世代。ルイケンのうち、ルイケンやっちゃうかもしれないです。じゃあ、ようちゃんは、この流れで聞いていいかな聞けない、聞けない、これ。いいかな、いいかな、いいね、いいね。秘密ですね。秘密です。次、読ませていただきます。ラジオネーム、こんすけさん。こんばんは。いつも楽しく聞かせていってもらっています。もふくちゃん、なりまんじさんに質問です。コロナも落ち着いて、ライブも見に行く。ちょっといっぱい噛んですいません。どうしちゃったのも。コロナも落ち着いて、ライブを見に行くことができるようになりましたが、ここ1、2年でこれが大変だったことは何ですか？なんかね、全部ですよね。私たち大変なことあんま言えないもんね。仕事上さ、大変だったこととか言えないことすぎて、だからさ、悲しくなってね、悲しくなってきちゃう。悲しくなってきちゃう。言いたいけどね、なんか面白くない、面白くないとか言って、いつかお焚き上げようね。そうですね。まあでもやっぱライブとかがね、やっぱ減っちゃったのはね、辛かったですよね。あとはそう、応援できないっていうか、声がね、やっぱ出せないとか。そうですね。まだですもんね。そうだね。なんかライブとかでもさ、その配信を急にやんないといけないとかで、配信の勉強みんなでわーとかってしたりとか、そういうのはなんか大変だったよね。今はだいぶ慣れてきたけど。でもなんかそれによっていっぱいできること増えたから。良かったことでもあるよね。なんかあと、配信で初めて見てくれたとかいう地方の方とか、海外の方とか、そういう、あ、なんかこんなとこにもいっぱいファンいてくれたんだっていうのを知れた年でもあったから、あの、配信やってよかったなって思うこといっぱいあったね。いい話。すごいいいお話。でもなんか確かに私たちも、あの、地方のファンの方とかが、増えた。そうだよね。今までさ、なんかこう在宅っていう言い方でされてた人たちも、なんかちょっと現場に行ってる気持ちになれるから、なんか在宅とね、現場の間ぐらいの、そういう、あれができたよね。でもそれによってね、あの全国もね、やっぱツアーとか行きやすいですからね、こっからね、行けるようになれるかなっていう感じですかね。すごい、ずっと配信で見ててくれた人が、ちょっと落ち着いてきて、今度また東京に来てくれるようになったりとかもあって、めっちゃ嬉しい、配信もありがたい。来年はちょっといろんなとこ行けるといいですね、みんなで。はい、行きたいです。ツアー行こう、ツアー。したい。いや、ほんとね、雨も行きたいし、なんか、さゆちゃんちょっと行きたいとこあるって言ってたよね。そう、ここでいいのかな？一旦挟んでこう、ちょいちょい。どこ行きたいとこあるの？沖縄ー。
にちょっと行ってみたい、旅行かな旅行旅行しっかりライブで全国そうですね、ツアーに行ってみたいな。いいとこですからね。アメスティロの沖縄か、台湾とか、海外を視野に、ちょっと行ったことないところに行きたいな。北海道とかも行きたいなと思ってるんですけど、まあ、あと広島もちょっと外気があるね、気があるね。どんどん行きたいな、47。やっぱね、発言は大事ですよね。そうだね、夢は。夢は。どっかにね、残ってるかもしれないから。今日は、多めに、多めに行きましょう。できるタイプなんで。沖縄行けたら、あの、私、やってます。今、公約だね。今、言いましたね。怖いな。マツケンサンバの旅、沖縄編。後ろで踊るんで、あの、空も連れてもらって。みんなで気を、ピンなやつ。なんなの ?DSPM どうしたのじゃあオープン時間でね、じゃあオープンのね、前座でやってもらって、盛り上がるね。持ってきます、 CD でお願いします。最初の思い出の CD 持ってきます。やばい、面白い。はい、それではここで1曲聴いてください。お疲れ様。違う違う違う、さよならステイチューンね。エブリデイ夏 DSPM ロックス、DSPM スターズの DSPM ロックス、大崎るいと小泉洋と、そしてゲストのもふくちゃんと成田さん、成万次さんとでお送りしております。引き続きよろしくお願いします。よろしくお願いします。ずっと噛むね。ずっと噛むね。もうだってどこ読んでんのか分かんなくなってくるっていう、ね、こんなにやってんのに。はい、じゃあもう今日は引き続きね、はい、もりもりメールを読んでいきたいと思います。はい、ラジオネームビアンちゃんさん、メインパーソナリティのお二人、もふくちゃん、なりまじさん、こんばんは。こんばんは。楽しく拝聴しております。今回はプロデューサーのお二人がゲストになられたとのことで、率直に質問いたしますと、お二人にとってアイドルとは何ですか？どのような気持ちでプロデュースしているのか教えていただけますと幸いです。今後ともご活躍を期待しております。ということでございます。8時間かかっちゃいますね、これね。長い。8時間かかっちゃいますね。どんな気持ちだって。どんな気持ちでプロデュースしてるの？優しい気持ちでね、優しい気持ちでやってますよね。優しさに包まれながらプロデュースしてる感じ。二人にとってのアイドルとどんな気持ちでプロデュースをされているのか。めっちゃ気になるよね。アイドルとは難しい。でもなんかさ、アイドルに必要なものはわかるかも。愛嬌とか。愛嬌ってでも難しいよね。愛嬌ってよくないね。愛嬌っていうか、なんだろう。なんか魅力。なんだろうね。なんかでもわかる気がする。でも最近さ、結構さ、私芸人さん、私昔中学の頃すごい笑い好きで、よくお笑いの劇場通ってたんだけど、最近なんかその時の気持ちをなぜか急に思い出して、なんか行くようになったのよ、芸人さんの小さい劇場とかに。そこで久しぶりに、本当まだ全然数十人とかのレベルのね、小さい箱でお笑い見て、なんかめちゃくちゃ地下アイドルとか、その押すお客様の気持ちすごい分かっちゃって、急に天命を得たのよ、なんかビビビみたいな。で、なんかどの人もみんな素敵、どの芸人さんもみんな素敵、いいところがあって、このネタをこういうふうにやったらもっと面白いのにとか、この人この発言不用意とか、すごい見方がすごい。ネタは厳しさもあり、ネタはいいけど平場は下手、平場のトーク超得意だけどネタではなんでこんなことしちゃうのとか、なんかわかる、すごい思っちゃう。でもそれは私アイドルでも同じ気持ちになるっていうか、なんかまあでもなんかときめくっすよね、やっぱりね。その、あ、素敵だなって思う子ってすごいこう、なんかこう、お客さんの身からするとすごいときめくから、なんかそれって いろんな人がたくさんいる中で、やっぱその存在になれるのがね、やっぱこう、アイドルかなって思いますよね。勉強になりますね。だったね。あとさ、なんかさ、急にさ、なんかめっちゃ可愛いのに、実は家が超貧乏ですとか、なんかそのなんかのエピソードが、なんかセットになった瞬間に好きになるのよ。で、芸人さんもそうだなと思ってて、なんか面白いってとこまでで止まっちゃって、
いつファンになるかって考えたら、なんかその辺のエピソードとセットだなと思った。そう、でもそうやっぱりたくさんいっぱいね、今インフルエンサーの子たちもいろんな人いるんですけど、可愛いっていう振りでいくといっぱいいると思うんですけど、でもなんかそこにこう何かどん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 中身がどんどん分かってくると、もっともっと応援したくなるっていうことはやっぱりちょっとアイドル特有だなっていう、ありますよね。なんか本当は5人兄弟でとか、5人兄弟のお姉ちゃんでなんとかなんだけどなんとかとか、なんかわかるでしょ。わかります。みんなもなんか好きなキャラとかさ思い浮かべてさ、なんでこのキャラのこと好きなんだろうって思ったらさ、まあ、顔ファンとかもいるけど、顔プラスなのにこういうこと言っちゃうとこが面白いとか、なんかあるじゃん。人としての魅力ってだから一面だけじゃないんだよなと思ってのアイドルね。うん、それはすごい。そっか、これはもうあの世のアイドルみんな聞いた方がいい放送に、ね、永久保存版配信。でもさ、自分でやってると分かんないよね、私のどこが面白いっていうのみたいな、ね、私のどこがなんか素敵だと思ってくれるんだろうファンはみたい な、 なんかどんどん分かんなくなりますね。そうだよね。だから今日のマツケンサンバ聞いたら、私ちょっとルイちゃんのこともう大好きになる。そうですね、こぼれてますよね、うん、なんか良さが。そのマツケンサイバーの良さをすごい表現してるな、うん、すごくなんか思った。でもこれがやっぱりこうね、あの出てくる良さだなって思いますよね。そうだよね。なんかこういうことか、あと地元が一緒とか、例えばさ、うん、そういうのとかもなんか、あって気になっちゃうなとか、目を配るさ瞬間になるというかさ、うん、そういう切り口をいくつ作れるかっていうのがなんかプロデューサーのね仕事なのかなーなんて思ったりする。だから一番困るのは好きなものがない子が一番困る、うん、ああなるほど、うん、最近ちょうどそういう話してて、好きなことなんですかって言った時になんか出てこない子をどういうふうに調理しようかなってすごい悩んじゃうかな。確かに調理調理調理プロデューサー用語だね。壊れてますね、壊れてますね、プロデューサー用語が。癖あり素材の野菜の方がちょっとなんかパクチーがちょっといいなみたいなあるよね。好きなものアピールしとく。そうだね、最近私はミフィちゃんが好きだね。ミフィちゃんミフィちゃんが好きで、もう1ヶ月に2万円ぐらい使ってます。中途半端だよ、だよ、中途半端だよ。あんま響かないですね、響かない。でもこれじゃダメか。でもなんかルイちゃんが2万円に対して思ってるあれは可愛いなと思った、うん、なんかすごい結構だってめちゃくちゃ使ってるって思ってる2万円なのね。そうです、そうです、程いいと思う、程、うん、いい程いい程、うん、いいおしめ。そうですね、MC の仕事したいなっていうのと、うん、あとあの最近あの雀荘に行ってみたいけど、いいじゃない、いいじゃない、いいですか、まんじと私それ言う、いいじゃない。雀荘よ、アプリではめちゃめちゃやってるんですけど、出た出た、デジタルで雀荘に行く、なんか小泉を雀荘行っていいのかな。いいじゃない、すごい。いいですか。大人と一緒にちゃんと行けば大丈夫。フリーですか。いきなり長くて行けないで、フリーで、あの仕組みが分からなくて、いきなり一人で行くともうね、なんかずっとそこに30年いますみたいなおじさんたちに囲まれちゃうから、危険危険危険。じゃあ、 あのいつか一緒にデビュー戦を連れて行ってください。ちゃんと4人で行った方がいいよ。マージャンいいね、すごいね。マージャンしたいです。超楽しいからね。やった、嬉しい。そうなんだ、大人だな。なんかいい話いっぱい聞きましたね。楽しかった。じゃあもう一度行きますか。続いて、はい、ラジオネームよきさんからです。はい、まさかのお二人がゲストで豪華でびっくりです。そして聞いてみたいと思ったことですが、もし目の前にいるようちゃんとルイルイさん、二人のユニットでプロデュースするなら、どんな風にしたいのかな、と、です。すごい、雰囲気とか歌とか、いいですね、そんなの聞きたいですって。パターンがいろいろ出てきますね、やっぱり。本当になる。いや、私でももう V にしちゃう。V。V?V?V 中の。そういうこと。そういうことね。VTuber の方ね。ああ。ビジュアル系じゃないよ。ビジュアル系じゃなくて。びっくりした。何の V だろう。VTuber にしたい。2人とも声がすごい可愛いし、トークすごい上手だから。ありがとうございます。嬉しいね。嬉しいね。V に、V も頑張ろう。やっぱ 2.5 次元憧れあるから。声がほんとね、特徴的だから、なんか V で超人気出そうって思った。出しましょう、みたい。まじさんもプロデュースしてください、私たちのこと。何がいい？ね、なんか、やっぱりこう、なんかニコイチ感も、今ね、うんうん、ラジオもやって、うんうんうん、なんか息も合ってきてるからね、やっぱこう、TikTok で、やっぱ世界目指していくっていうのがいいんじゃないですか。TikTok! 出たー！ TikTok! TikTok 詳しいですか？
いや、全然バズらない。全然バズらないんですけど。もうなんか、二人で、こう、なんかこう、ニコイチでやるみたいなものを増やしていったりとかするのでも、なんかこう、面白そうだけどね。じゃあ、二人のアカウント作りますか？デキロックアカウント。デキロックアカウント。ゲストとやって、そう、出ててもやってみて。いや、でもね、すごい言っていい？苦手そう。二人。こっちバレたか。あれはね、TikTok を愛してる女がバズるものなんだよ。ダメだ。愛された。愛された。TikTok に愛されし女みたいな。それしか流行ってないのよね。好きだもん、TikTok 流行ってる人。一回やめとく？もうちょっと、もうちょっとじゃ調べて、TikTok との距離詰めてからにしよう。詰めてこう。はい、ということで、たくさんのメールありがとうございました。それではここで一曲聴いてください。DSPM スターズで、以上、DSPM です。We are the DSPM です。ですというね、はい、曲、名曲、名曲、これ本邦初公開ですね。実はようちゃんとるいちゃんレコーディングしてたんですよ。2人だけレコーディングして夏とかだよね。そう、結構ね、結構前にやってて、結構前に2人でめちゃくちゃ大きいスタジオでやったよね。しっかり撮っていただいてね、すごい。今このラジオ聴いてる人だけが、またね、ライブでやります。プレゼントですね、よろしくお願いします。じゃあ最後にね、お知らせです。さよならスティーチューン。明日クリスマスは、ハイパーアイドルクリスマスに出演します。ぜひ皆さん、サンタさんのコスプレをする予定なので、はい、ぜひ遊びに来てください。そして、2022年ですね、1月10日に、ドットエールフェスに出演します。新春スペシャルということで、ゲストさんもすごい豪華ですので、皆さんぜひ遊びに来てください。その他はね、ツイッターなど見てみて、遊びに来てくれると嬉しいです。よろしくお願いします。はい、そして、雨模様のソラリス。来年2022年2月23日、セカンドシングル、届かない星でいてリリースいたします。それに伴ったり、リリーをたくさんやってるんですけれども、来年1月9日にですね、神田明神ホールの方で、無線ワンマンライブの方もやらせていただきますので、皆さんぜひぜひ、アメソラちゃん、2022年のアメソラ作用 DSPM スターともぜひよろしくお願いします。うん、そしてね、うん、来週は、うん、なんと大晦日の放送ということで、ね、放送時間が夜の9時30分からになりまーす。いつもとね、お時間違いますので、皆さんお気をつけくださーい。はい、ということで、メッセージやコーナーへの参加はメールでお待ちしております。アドレスは、dspm@fmfuji.jp、dspm@fmfuji.jp です。はい。終わりました。面談終わりました。はい、面談終わりました。お疲れ様でした。ありがとうございました。ありがとうございました。
深いねお話を聞けて、ね、たくさん聞けて、あの最後ちょっと滑り込みで滑り込んじゃう雨のメンバーに、うん、あのもう福さんと成田さんにクリスマスプレゼントとして欲しいものありますかって聞いたら、うん、あの泉は雨空のタイアップ全国ツアー雑誌インタビュー過去マーキーとかって言ってて、ただでいろいろ要望してますね、言ってくるな、あの食べる子はコスメが欲しいって言ってて、物ですね、でキヨちゃんは焼肉がいいって言ってました以上です、お返しします、なんか一人だけ欲しいぞ、欲しいもんだ面白いということで、いかがでしたでしょうか今日の放送、はい、もうなんか2人が意外とちゃんと喋ってると、私は嬉しいですよ、感じましたね、成長がね、成長してます、よかった、ラジオとしてちゃんとしてると思った、ありがとうございます、よかったね、じゃあまた来年のクリスマスイブ、そうだね来年まで頑張って続行ライブするのでサンタのおじさんですね、ちょっとお二人また来ていただきたいね、はい、節目節目に節目節目に登場してください、よろしくお願いします、はい、それでは DSPM スターズがお送りしてきた DSPM ロックス、今週はここまでです、ここまでのお相手は大崎るいと小泉洋とおふくちゃんとなりまんじでした、また来週、バイバーイ。